東京クロノス最後の時がやってきました。節野圭介です。さすがにこれが最後になるだろうな。もうこれまでの伏線を全部回収して、分からなかったことが全部分かってきてからのさ、これそうだったのか。カレンちゃんの対面、再びの対面、これがラストなんだろうな。全てが明かされて、それを聞かされた桜井くんの行動とは、どんな展開で終わるフィナーレは。フィナーレは、僕はずっとカレンに守られ続けてきた。いや、カレンだけじゃない、ローやリン、それにみんなに僕は守られてきたのだ。なのに僕はそれに気づくことさえできなかった。本当にごめんカレン、僕はずっと子供だった。みんなに守られてばっかりだ。カレンちゃんは自分を犠牲にしていたんだ。とうとうそれが自殺まで起こさせてしまった。僕のことを守り続けてくれた君の苦しみに気づくことすらできず、見殺しにした。みっともない、情けない。僕の弱さは一体どれだけの人に傷をつければ気が済むのだろう。僕はあまりにも弱かった。ヒーローなんてほど遠い。でも僕はここから立ち上がらなくてはならない。確かに僕は弱かった。でも弱いまま自分を終わりにするつもりはない。弱いならこれからは僕がカレンのことを守るよ。大事な人を守れるくらいの強さを僕は必ず手に入れる。そうして僕は大人になる。このクロノス世界で得たものを今度は絶対に忘れずに、僕は本当のヒーローに。うん？そんなことを。ただその恩を返していたというだけのことなの。そんな、それにこれからなんてもうないわ。だって私はすでに死んでいるのよ。これが現実だったのか。死んでいる。ズキリと胸が痛んだ。そう、僕はカレンを死なせてしまった。こんなにも優しくて、こんなにも気高い彼女を見殺しにした。許されない罪を犯した。カレンはゆっくりとビルの際に向かって振り返る。話も済んだし、そろそろこの世界を終わらせましょう。終わらせる？東国さんも言っていたでしょ。この世界から出るには犠牲が必要だ。それは私以外にありえない。いや、それは違うよカレン。犠牲はあってはならない。カレンは間違っている。この世界を勘違いしている。道国はノートに記していたじゃないか。クロノス世界は奇跡を起こす世界線。奇跡とは美しいもののことだ。なら僕のために犠牲になってくれていたカレンが死んで終わりだなんて、そんな最低なエンディングがあっていいはずがない。このクロノス世界は誰かを糾弾するための世界じゃない。本当のここはみんなで力を合わせ、どうしようもない後悔をやり直すための、美しい奇跡を起こすための世界なんだ。それが起こせなかったのが第一周目。カレンちゃんが犠牲になってしまった。だからカレンは生き返るよ、必ず。私が生き返る？普通に考えたらありえないことだけどね。奇跡を起こすんだよ、奇跡を。夢を終えた私にまだ続きがあるの？あるよ。あるよ、続きならいくらでも。カレンにも僕らにも。描き続けるたびに、描き続けるからこそ続きは生まれる。君がいなきゃ僕らは新しい自分を始められないんだ。
お願いだからこれからの僕らのことを見ててくれ。リンだってそれを望んでいた。ヒーローを目指す僕のことを横で守っていてほしいんだ。手に力を込める。君が必要なんだと言葉ではなく思いで伝える。I need you。 いいに決まってるだろ。おわ、ちょっとデレデレこの顔。広い世界に響き渡るぐらいの大声で肯定した。カレンがもう二度と自分を否定しなくてもいいように、全世界に響き渡らせよう。二階堂カレンの正解を言うよ。二階堂カレンの存在を。私は死んだ。犯人は誰？ディスプレイに浮かび上がったあの問いに答える時だ。この世界における被害者、それはカレンに他ならない。僕のために悪を演じ続け、そうして自分を自殺してしまった彼女以外に被害者はありえない。カレンが自殺に至った原因は、彼女を見殺しにした僕だろう。なら犯人は僕。でも僕だけじゃない。もちろん僕も犯人の一人ではあるが、カレンを傷つけたのは僕一人じゃない。一人で苦しみ続けるカレンに、かつての幼馴染は誰の手を差し伸べようとはしなかった。神谷は最大多数の幸福を追求するというそのポリシーを捨てることができず、弱者であり少数派であるカレンを切り捨てた。諸角と影山は神谷に従うことしかできず、自分の意思で動けなかった。道具は物理に没頭していて、カレンを助けるどころじゃなかった。僕のことをずっと好きだったというユウはおそらくカレンに嫉妬して、町工事はトラウマが邪魔をして、一度はカレンに差し出した手を下ろしてしまった。僕らはそれぞれの理由から誰もカレンのいじめの現場に飛び込んでいけなかった。みんなそれぞれ弱い部分をあったんだろうな。そんな僕らの見て見ぬふりの一つ一つがカレンの心を削り取っていたんだ。リンが運んでくれたみんなの回路は全てカレンに関するものだった。無意識のうちにみんなカレンの優しさを思い出そうとしていたのだろう。カレンを見殺しにしてしまったその一つ一つの後悔が折り重なって、きっとクロクロス世界は形成されたんだ。回答は決まった。被害者はカレン、そして犯人はみんなだ。みんなだ。これすごいよな。実はね、あのネットの評判とか見て知ったんですけどね、この 2周目やってもね、1周目と同じようにカレンちゃんを刺して終わるエンドにたどり着くパターンもあるんですよ。それがね、あのカレンちゃんを刺さない今のエンドに進むための条件っていうのはね、あの2周目でね、あの毎章毎章選択肢が出るじゃないですか。あの選択肢でバッドの方のエンドを全部見ないと、あの2周目でもカレンちゃんは刺すエンドに入ってしまうんですよ。それがね、みんなの弱いバッドな展開を見て、みんなの弱さを知ったことでさ、カレンちゃんが関わってるんだなっていうのを全てを認識できて、この今のエンドに入っていくっていう、そういう条件があるんですよ。ゲームのシステム的にもさ、その物語と繋がってきてるんですよ。すごいと思いません？エモいと思いませんか皆さん。カレンを見殺しにした罪は消えない。過去は決して消えることはない。だからこれから続いていくはずの未来で僕らに償いをさせてほしかった。どうかまた一からやり直すチャンスが欲しい。カレンとの関係を、あ、楽しかった8人の世界を。お？あ、終わりだ。あー、1周目の時のバッドな終わり方と同じではあるが、ピシッと割れていく。
この世界。世界を囲む鏡の壁にひびが入った。羽化する卵のようにあちこちに亀裂が入り、そこから光が差し込んでくる。役目を終えたこの世界が崩壊を始めているのだろう。崩壊が進む。世界が揺らぐ。だけど何も怖くない。この世界が僕らを傷つけるなんてありえない、そう確信していた。こんな時なのに少しだけ寂しい気持ちになった。この世界がなければ僕らはまた8人で集うことなんてできなかったのだから。壊れていく世界に心からの感謝の念を送る。カレンとまた会わせてくれてありがとう。奇跡が起こった瞬間である。おお、どうした？カレン、今度は決して手放したりしない。ここは？え？何ここ？空の世界？カレンと一緒。鮮烈な光が消えて視界が復活すると、アダイの様相は一変していた。ここは？何なんここ？わからない。不可解な状況ではあるが、周囲の甘いの美しさに心が安らいでいくのを感じた。正解したんだね、お兄ちゃん。リンちゃん？ああ！カレンが声に振り向く。立ち姿が初めてでこんな顔だったんだ。なんか CM に出てきたことある？そこにはリンの姿があった。リン、こんな感じだったんやな。思ったよりおしゃれな髪型してるな。微笑みを浮かべるリンの姿は彼女本来のものに戻っていった。懐かしさに胸がいっぱいになった。再会できるはずもなかった大事な家族がそこにいる。なんだろう、何を言えばいいんだろう。リンとお話ができるのはきっとこれが最後だ。この限られた時間の中でどうやって感謝の思いを伝えればいいだろう。カレンも同じ様子で言葉に詰まっていた。すると、リンは僕らの焦りを読み取ったのか、くすりと笑った。心あるんだね、君。お兄ちゃん、カレンさん、リンね、すっごく楽しかったよ。そうか。お兄ちゃんたちみんなと冒険するの、昔からの夢だったんだ。冒険だったんや、この世界での出来事は。ずっとお兄ちゃんたちと一緒に遊びたかったんだ。生きてた頃は体が弱くて全然お兄ちゃんたちの冒険についていけなかったから。うん。だからこの世界で思いっきり遊べてリンは満足。何せ逃避行とか潜伏までしちゃったしね。そうか、ユウちゃんの体だったもん。ちょっと不満だったけど。なんだそれ。お兄ちゃんをビルまで迎えに来たカレンさん、かっこよかったな。わあ、これ2章、第2章のさ、第4章、2週目の第4章、もう一回見返せようかな。中身、リンちゃんだったんやなって。だからあれか、1週目はお姉ちゃんの話だったのに、2週目で戦隊ヒーローの話しとったんじゃ。リンちゃん戦隊ヒーロー好きだったんじゃ、プリキュアよりも。そういうことなんかな。リン、僕も楽しかったよ。お前、ユウの体で無茶するよな。私も楽しかった。リンちゃんの演技にすっかり騙されたわ。神谷君や東国さんまで出し抜くなんて。今回の MVP はリンちゃんね。そうだな。リンが本気を出せばこんなもんだよ。お兄ちゃん、現実世界に戻ったらみんなにお礼を伝えてね。うん。もう
あの日に戻ってるはずだから。あの日、あ、特にゆうちゃんには念入りに体貸してくれてありがとうって。え、それちょっといやらしい意味に捉えないかな。京介、それどういう意味みたいな感じ。ああ、必ず伝えるよ。あ、京介、ゆうちゃんに体貸してくれてありがとうって言うじゃダメだよ。ストレートに体貸してくれてありがとうって言うじゃダメだよ。僕らも必ず凛にお礼を言うよ。凛が憧れてくれていたあの8人で。カレンさん、お兄ちゃんのことずっと守ってくれてありがとうございます。お兄ちゃんが立ち直ったのはカレンさんのおかげです。でもこれからは自分のことを大事にしてください。カレンさんが自分を粗末にしていたら凛は安心できませんから。ねえ、約束する。この命は凛ちゃんにもらったものだから、絶対に粗末にしたりなんてしない。もうこのカレンちゃんの顔よ、もう全てから解き放たれたような、そんな顔。お兄ちゃん、カレンさんのことを守ってね。クールビューティーは素直じゃないんだから、お兄ちゃんがちゃんと悲しみに気づいてあげないとダメなんだからね。そうだな。うん、約束するよ。これまで僕は何度も間違えたし失敗したけど、今度は必ず。うん、信じてる。失敗しても何度でも立ち上がるのが凛の大好きなお兄ちゃんだから。そうだ、お礼といえばあなたにもお礼を言わないと。え、お礼、もしかして切なきですけそれ。お礼、ありがとう。凛と一緒にお兄ちゃんたちのことを見守っていてくれて、あなたも凛たちの大事な大事な仲間だよ。9人目の仲間として認めてくれていいのかい、凛ちゃん。違う、まさかにメタ発言してくれるとは思わなかったんやけど、嘘だろ。そうだぞ、俺が見守ってたんだからな、この世界を。イノベーターだぞ、俺が。イノベーター？違うな。淡い光を放し始める凛の姿。もう本当にお別れなのだと、心の深い部分で理解した。涙が出てきた。ダメだ、今は泣くべき時じゃない。最後くらい、強い兄の姿を見せないと。凛を安心させないと。僕は表情を引き締めると、声を振り絞って叫んだ。凛、心配ばっかりかけてごめん。不甲斐ない兄でごめん。でももう大丈夫だよ。また凛が誇れるようなヒーローに、絶対に。無言でうなずく妹。そして元の世界に戻っていいだ？おそらくカレンちゃんが自殺したあのところだろうな。そこは見慣れたあの学校の屋上だった。今は授業中なのか、他の生徒の声はほとんど聞こえない。今までクローン世界に囚われていたのが嘘のよう。夢だったのだろうか。いや、違う。この手のひらに残った熱は、決して嘘なんかじゃない。僕はあの世界で、みんなと過ごし、凛と出会い、そしてカレンと一緒に、この世界に戻ってきたんだ。ふと思う。今日はいつの何時何分だ？誰にとでも言われず、不思議と今が何の日かは分かっていた。そう。カレンが飛び降りたあの日。腕時計を一瞬見る。カレンが飛び降りる少し前の時間だった。あ、少し前の時間なん。カレン。振り返った僕は急いでその隅々まで目を走らせた。カレンの姿はいない。そうなんよな。よかった、間に合ったらしい。安堵に胸をなで下ろす。するとその時、背後の扉の向こうから聞き慣れた声がいくつも届いてきた。待ってろよ二階堂、うぜえって言われても
何度だって助けてやる。マジ工事相手がどうだって関係ない。自分が助けたいから助ける。ヒーローの鏡。嫉妬なんかしない。友達だから笑顔を振りまく。ゆうちゃん。声がたき。しかしそれ以前に友達だもの。どうして僕の体は物理法則を超越できないんだ。ユリアちゃんが鍛えてマッチョになる姿は見たくないけど。どうして僕はこんなに足が遅いのかな。みんな先に。それはただの運動不足です。いいから走りなさい。全員で行かなきゃ意味ないでしょ。アイちゃんはモロズミはおっぱいが大きいから走りにくいからしょうがない。そうだぞ神谷、いいこと言った。集まったみんな。頼もしい仲間たちの到来に僕は思わず笑顔になった。でもまだ一人足りない。カレンが欠けている。それでは何の意味もない。僕らは8人じゃなきゃダメなんだから。私は死んだはずだった。カレンちゃん視点じゃ。けれど私はここにいる。世界はまたまだ私の死亡時刻を迎えておらず、砕けたはずの体はここにある。この世界を得たことで世界は私の自殺を忘れたらしい。忘れて元に戻るってどういう都合のいい世界かわからんがな。私の中からも死ぬ気は消え去っていた。せっかくもらった奇跡を無駄にするなんて知るよりも許せないことだから。死ぬ気はない。なのに私はなぜか屋上へと向かっていた。前のこの日を再現するかのように。自分がどうして屋上に行きたいのかわからない。それは半ば無意識の行動だった。私は何をしに行くのだろう。決まっている。仲間に会うためだよ。仲間が待っているんだ。私は何をしたいのだろう。そう考えながら階段を上り扉を開く。そこに見えてくるのは仲間たちの顔。屋上への扉を開けるとそこには桜井君とみんなの姿があった。偶然だね。屋上に何か用。しらじらしいな。カレンちゃん、さては屋上で遊びたくなったんでしょう。うんうん、カレンちゃん昔から屋上が大好きだったもんね。屋上遊園地に一番入り浸ってたのも二階堂だもんな。生徒会長としてサボりは感心できないけどね。まあ俺もサボっちゃってるけどさ。食レはいいさ。しかし授業をサボるってこんな感じなんですか。お前サボったことなさそうだもんな。快感だろ。背徳感と解放感の狭間で なんだか精神が高揚。いやら、なんか最後のちょっとセクシーな言い方したな。エクスタシー感じるだろ。向こう側の精神の快楽の向こう側行っちゃったよ。諸角が落ち着いて。諸角さん、二階堂さんがギョッとしてるよ。マジで私ギョッとしてる。おっぱいおっきい。おっぱいおっきいな、ガレンちゃん。さあ二階堂くん、何をして遊ぼうか。爆竹抱こうや。何でも言ってくれていい。ドローンを飛ばしてもいいし、パティで人形遊びをするのもいいね。いいのかパティ。うん、カリンちゃんのダメだったら私遊ばれてもいいわ。それとも
隣に並んで読書する。読書といえばあるよね、小説、渋谷隔絶、東京クロノス。ひどく懐かしい気持ちになった。クロノス世界ではずっと一緒にいたけれど、思えば現実世界でこうしてみんなが揃うなんて何年ぶりのことだろう。彼、何でもしたいことを言ってくれ、僕らがそれを叶えるからさ。その言葉に私は自分が何をしたかったのかを思い出した。空を見たいの。そうなら僕らも一緒に見てもいいかな。ええ、もちろんみんなで見たかったから、ずっとみんなで一緒に空を見上げたかったの。一人で何見わからん。続けるのは辛かった。帰ってこない答えを空に求め続けるだけの日々はすごく心細かった。だけどこれからはもう一人じゃない。わあ、綺麗な空、みんなが見ている。みんなで空を仰ぎ見る。果てまで続く空い、やだ、青い空を見つめていると、太陽よりも暖かかったあの子の笑顔がふとここに浮かび上がってくるようだった。りんちゃん、今日は空が綺麗だね。りんも僕らのことを見ているんじゃないかな。りんちゃんは再集結した私たちの物語を天国で楽しみにしているはずだ。あのキラキラした目で私たちのことを見つめながら、期待に胸を弾ませている、そんな気がする。ええ、きっとそうね。うん、そうだな。あれ、進め、自分で進めれん、勝手に進んでる感じ。桜井くんがこっちを見る。愛してるよカレンと言いたそう。そしてエンディングテーマ。わあ、こんな感じか。この穏やかな曲がさ、精神に来るな。まあ多分動画にしているときは著作権の関係上曲消してるんだろうけどな。すごい作品だった。全部プレイするまでにさ、10時間超えたね。10時間超えたんやけどさ、何一ついらないシーンなんかなかった感じ。最初から怒涛の話で進んでいったけどさ、これはなんでとかさ、みんなはどう思っているかっていうのをさ、みんな視点からの心境さ、2周目でバッチリさ回収していって、最終的には全ての謎を全て明らかにして何も残さずに、それこそさアニメとかってさ、想像にお任せしますみたいな、見た人に解釈をお任せするような作品ってあると思うんですけど、そんなことなかった。そんなことなく、きっちり全部明らかにして終わった。すっきりする、もう完全にすっきりする終わり方をしてくれた。よかった、たくさんに関わってきてくれた。最後のこのスッキリするエンドがすごいたまらなく好きで終わるな。これこのゲームの最高責任者っていうか総合プロデューサーでマイディアレスの社長さんである岸上健人さんは言いよった。この最後のシーンだけで全体の7割占めとるみたいな、まさにそんな感じ。制作共犯者、ここに名前連なっとる人って、要は
このゲームが制作始まったあたりで、クラウドファンディングに参加した人たちなんやけどさ、それがこんな名前連ねてさ、エンディングに流してもらえるんやって。俺これも参加できんかったからな。俺もこう中に名前刻みたかったな。それだけの作品だった。もうさ、言おうもんな、ツイッターとかでさ、おすすめのゲームはって聞かれたら、東京クロスって即出るぐらいに。マジで。質問箱とか、なんならさ、機械でもないのにさ、自分の好きなゲームはこれだからおすすめするよみたいな感じでさ、知り合いに言おうもんな、俺。それだけの作品。VR ゲームやけんね。オキュラスで出た当時はさ、あの、ゴーグルをなかなか持っとる人がおらんかったけん、なかなかプレイできる人がおらんかったんやけど、最近はプレイステーション VR でも出たし、完全にプレイできる環境を整える敷居は上がってきたはず。この機会でさ、プレイしてほしいです、このゲームを。って言っても、これ見たらもうプレイする気なんかないだろうけど、うわぁ穏やかな感じで、りんちゃんがそこに立っております。なんか、終わった途端ちょっと儚いものを感じる。もう終わりなんだよなって、そんな感じです。ありがとう。マイデアレスト。ありがとう、東京クロノス。